今熱戦の火蓋が切って落とされました。中村俊輔パスをつないでいきます。コーナーキック、クロスを入れた。あーっと来たぞー、静岡1点先行しました。1対0。 VTR が出ました。キックオフされました。ロングボール、フリーキックのチャンス。これはいい位置ですね。直接狙うには絶好の位置ですね。さあセットプレーになります。シュンと出した。このシュートは惜しくも外れました。リプレイが出ます。慌てたんでしょうか、外してしまいました。あーそこは決めてくれんと。ゴールキックです。小笠原、内田、これは小笠原。さあ右のスペース、どうでしょう。これこれは面白い。はい、これはナイスセーブ。コーナーキック、さてどうか。入った、静岡いい時間に追加点が入りました。2対0。今のプレーをキックオフです。本田、さあボールを大きく出す。時間は前半の35分を回ったところです。2対0。アントラーズどう持っていくか。いいカットを見せます中田英寿。大きく逆のスペース、右サイドでボールキープ。ファインゴール、クーリオ。ここ一番やはり頼りになります。3対0。リプレイです。キックオフです。本田、ロングボール中に絞ってきた。中田英寿。前半45分が終了です。後半開始のキックオフ、本田、バーランド、ここはパス、パスをつないでいきます。ラゴス、ナナミ、三浦、中村俊輔、決まりました。追加点のゴール、静岡また差が開きました。4対0。リプレイです。キックオフしました。本田、長いボールを出した。コーナーキック、折り返した。さあ決まりました。見事にゴールネットを揺らしました。4対1。先ほどのキックオフです。中田英寿、さあ大きく出した。ロングボール、フェルナンド、ショートパスで回していきます。さあチャンスになりますよ。これが決まった。よく決めました。4対2。今のゴールシーン、キックオフされました。中田英寿、さあ大きく出した。
ここで試合終了。